よくできました。花丸、話にならんな。貴様は何者なんだ。まだ気づかんのか。黙れ。我が名はアイリーン・ベルセリオン。魔力のみで一国の女王となった私に勝てるとでも思ってるの。本当の家族がいるからな。剣竜の直撃。広告の送信。この私に傷を。不公平だわ。私の人生を返して。こんな体いらないのよ。ならば私が楽にしてやる。ウニ。はい。全身体能力上昇、デウス XX。 小賢しいわ。分離エンチャント、デウスゼロ。デウスゼロの効果をデウスゼロで搭載。何、こやつ、こんな高度な不可実を。これで終わりだ。わかったぞ、エルザ。エンチャントの死ぬのが大切だったのね。まさか。ああ、この時を待っていた。多少魔力は落ちるが問題ない。ウエンジ、新しい体、新しい人生。アイリーンは生まれ類いじゃない。うわ、私はこの子自身になったの。ママだけ若返っちゃってごめんね。貴様。魔力も思ったよりは下がってない。もともとこの娘にそれだけの素質があったということか。さて、遊びはここまでよ。こんな可愛らしい子が子持ちなんて嫌でしょう。だからあなたの存在を消さなきゃ私の新しい人生が始まらないの。天空の滅竜魔法、こうかしら。いいわね、これ。ウェンディ、奴を追い出せ。無駄よ、もうこの子の自我は死んだ。今日から私がウェンディ、ウェンディ・ベルセリオンよ。何、ウェンディは渡さん。切れるのか、この体を。甘すぎよ、エルザ。鎧にエンチャント爆破。ダメージが低い。全属性耐性上昇、デウスコロナ。同じエンチャンターならもしかしたら私にもできるかもって思ったんです。ちょっと時間がかかりましたけど、
私です、ウェンディです。あなたの魔力すごいです。私の体なんかに入ったのが間違いですね。エルザさん、出てください。私が押されている。ブンディエンチャント、体から私を引き剥がすつもりか。ええ、こっちの方が魔力は上ですから。何者？私の体返してもらいますよ。大きいお胸には憧れますけど、私はその小さい体で生きてきたんです。おのれ！何よ、これでもこの体に戻れるか。やっと手に入れた体を、私を絶対に渡す。体中の傷は私が生きてきた証。フェアリーテールで戦ってきた勲章ですから、傷なんていくつ増えても構わない。その体には大切な人たちと触れ合った記憶が残っているんです。ウェンディ、くっそは私がつける、小娘どもが。ウェンディ、すぐに片付けるからな。すぐにだと笑わせないでくれるかしら。400年生きた魔力を前に、私を捨てた村で私は捕まり、あの時の自分があったから今の私がいる。大切に思える人もできた。辛い出来事も仲間がいたから乗り越えられた。嫌いことは、そなたの存在全てが憎い。産まなきゃよかった。死ね死ね死ね、消えてなくなれ。
動けまい。ケンリューはエンチャントの力をさらに増幅させる。ハイエンチャントの上位、マスターエンチャントへと。これは大地や空、海、あらゆるものを超越した力、天体へのエンチャント。体が動かん。さあ跡形もなく砕け散りなさい、エルザデウス・セーバー。ここにいるもの全てが。なんだあれ、流れ星向かってくるのか。くそ、動け、動いてくれ私の体。これで終わりよ、エルザ。右手だけ動く。一か八かだ。隕石に突っ込むつもり？どれだけ頭悪い子なの！人間が隕石を止められるわけないでしょ！いつの頃からか私は妖精の女王、ティターニアと呼ばれるようになった。正直どんな風に呼ばれようが興味はなかったが、あなたがドラゴンの女王なの。私がティターニアなのに悪くない。女王とはみんなを愛す、守るもの。たとえこの体が砕けようと必ず守ってみせる。力を貸してください。
せやがって小娘が。これで終わりよ。もう諦めなさい。まだ爪が甘いわね。剣が消えた。ここよ。情けないわ。帝国最強の女魔導士の私が自分の娘だけは殺せないなんて。なぜかしらね。私本当は そなたの体にエンチャントするのをやめたのよ。生まれたばかりのそなたが可愛くて。その決心が鈍らないうちにそなたを捨てた。なんて言っても信じてもらえんだろうな。そなたが笑ったせいで思い出したんじゃないかしら。そなたを愛してたこと。